意外と眉毛を太く作ってあげた方が目力が出ます。二重のラインのところにちょうど引いてあげると目を開けた時にくっきり出てくるので、これもちょっと太めに引いていくといいかなと思います。結構シャープなかっこいいイメージにするために、チークは今度頬骨の高い位置から内側に向かって塗っていきます。ブラックライトに反応して変わっていきます。